どうも格好が良くないな。やれやれ、ミラクルヤンが血まみれヤンになってしまった。ごめんフレデリカ、ごめんユリアン、ごめんみんな。歴史の勉強がしたいって？お前な、もっと有益なものに関心を持てんのか。どこかタダで歴史が学べる学校はないでしょうか？タダでね。同盟軍士官学校戦士研究科。相変わらずだな。戦士研究だけは抜群、実技は落第すれすれ。まともに正面から戦っていれば俺の方が勝ってたんだ。奴は逃げ回ってただけじゃないか。ヤン候補生、三年次より戦略研究会の天下を命ずる。何せ7年前のエルファシルの戦いの英雄ですからね。あなた、私にとってあの戦いは失敗さ。たった1回の勝利で古株どもにはひがまれるし、退役もできなくなった。ヤン・ウェンリ准将、この艦隊の指揮官は私だ。はあ、承知しておりますが、一応作戦参謀として。ならば意見は作戦を作る時だけにしていただこう。ここはもはや戦場だ。いつも作戦通りにことが運ぶとは限らん。敵が出てくればそれを叩く。はい、司令官がそうおっしゃるなら私の仕事はもう終わったことになります。その通りだ。経験の浅い作戦参謀の作戦と本当の戦いのやり方の違いを見せてやる。はっ、しっかり拝見させていただきます。では。またやり合ったんですか、司令官と？いや別に、司令官が私の進言を嫌がるならそれでもいいさ。ともかく言うだけのことは言った。給料分の仕事はしたさ。敵に私と同じことを考える奴がいるとは。めまいを起こさなければ今頃あの世でしたね。ああ、だが私がもっと強く全艦の上昇を進言すれば他の艦も救えたかもしれない。だが要塞に向かった者はおそらく二度と帰っては来れんだろう。誰がその任務を引き受けてくれるんだ？私がやらせていただきましょう。お前はヤン・ウェンリ中将。敵艦です。位置は当艦の真下。何？あの戦艦の指揮官が分かりました。ヤン・ウェンリー准将、かつてエルファシルの英雄と呼ばれた男です。全艦隊に告げる。私はパエッタ司令官の次席幕僚ヤン准将だ。機関パトロクロスが被弾し、司令官は重傷を負われた。司令官の命により私が全艦隊の指揮を引き継ぐ。心配するな、私の命令に従えば助かる。生還したい者は落ち着いて私の指示に従ってほしい。我々は現在のところ負けているが、要は最後の瞬間に勝っていればいいのだ。しまった。なんたる無様な陣形だ。これでは消耗戦ではないか。もう少し私に権限があればか。注意。はい。私は少しだけ歴史を学んだ。それで知ったんだが、人類の社会には思想の潮流が2つあるんだ。
人の命以上の価値があるという説と、命に勝るものはないという説と。人は戦いを始めるとき前者を口実にし、やめるときに後者を理由にする。それを何百年何千年と続けてきた。閣下、私に使えない。身に余る光栄ですが、辞退させていただきます。なぜだ。私はおそらく閣下のお役には立てないと思いますので。謙遜か、それとも私は主君としての魅力に欠けると言いたいのか。そんなことはありません。私が帝国に生を受けていれば、閣下のお誘いを受けずとも進んで閣下の帰化に馳せ参じていたことでしょう。ですが私は帝国人とは違う水を飲んで育ちました。飲み慣れの水を飲むと体を壊す恐れがあると聞きます。民主主義とはそれほど良いものかな。時に暴君が出現するからといって強力な指導性を持った政治の功を否定することはできまい。私は否定できます。どのようにだ。人民を害する権利は人民自身にしかないからです。言い換えますと、ルドルフ・フォン・ゴールデンバーグ、またそれよりはるかに小物ながら呼ぶトリオニヒトなどを政権につけたのは確かに人民自身です。他人を責めようがありません。まさに肝心なのはその点であって、専制政治の罪とは人民が政治の失敗を他人のせいにできるという点に尽きるのです。その罪の大きさに比べれば100人の名君の全盛の功も小さなものです。まして閣下、あなたのように聡明な君主の出現が極めて稀なものであることを思えば、功罪は明らかなように思えるのです。ユリアンです。どこにいらっしゃいますか。ヤン提督。